大変お待たせいたしました。この度はおめでとうございます。今回担当させていただきます、つくも歌と申します。よろしくお願いします。早速ですが、こちらの用紙にご記入をいただきまして。はい。国際結婚なんです。さようでございますか。最近はそのような方も増えていらっしゃいますね。その、同棲なんです。新婦じゃなくて新郎なんです、二人とも。それでもコーディネートってしていただけますか？もちろんでございます。お客様のご要望を最大限実現できますよう全力でサポートさせていただきます。ありがとうございます。今度はパートナーも連れてきます。Hey, let's have a wedding party. What?マジで。Shut up. Just you and me. Are you fucking kidding me? This is Japan. You lose your job or... Who cares? I do! もういいやん。もっと自分らしく生きようや。Drinking? もう解禁や。パートナーのサイモンです。Nice to meet you. あ、ちょっと日本語わかる。そうなんですか？彼の先生。ああ、そうですよね。外人のゲイって。もっと化け物みたいな人を想像してました。いや、私はそんな。ちょっと思ってましたけど。She's nice. I know. だから言ったよ。つくもさんでよかったって。え？実はここに来るまでにも結構いろいろ回ったんです。でもみんな表面的には自分は気にしないって言うんですけど、なんか信用できなくて。でも、つくもさんの目を見てたら、なんか違うなって。この人なら信用できるって思ったんです。だから、つくもさんに任せようって。普通のカップルみたいに派手なことはできないかもしれないけど、二人の記念っていうか、なんか形に残したいなって。よし、ごまかそう。このまま。はい、ありがとうございます。ぜひ私に担当させてください。私はその恋愛の形に男も女も関係ないなって思ってます。だからそのお二人が幸せになれるような最高のお二人にしかできないウェディングの形をご提案させていただきたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。Why? I can tell. なんで? Because I'm gay. さんとかそういう業界の人も多いって言いますよね。あ、全然僕は違いますよ。
当にありがとうございました。Thank you so much. いえ、お礼を言うのはこちらの方です。お二人を見てて本当に勇気をもらいました。自分に正直になるって大切なんだなって、自分らしく生きるって、私もこれからは我慢せずに思ったことをちゃんと伝えられるようになろうって思いました。本心を隠してちゃいけないんだなって。Thank you so much. ありがとうございました。 What did she say? 嫌いやって、俺たちのこと。 Lesbian. Yeah.